肩も腰も力入らない。私はただ見ていることしかできなかった。その星座にして妖艶なる宴の姿を、ネプテューヌ団。今だけはバイクの君が心底羨ましいよ。 MQR セガミンでも耐えられないとは、ブルル恐るべしだよ。だからそんな気ないってば。変なキャラ付けしないでよ。こっちはこっちで幸せそうな顔して寝てるし、トラウマになりそう。あのさ、メガドライブがこの子をどうにかしようとしてたのって。うん、心の底から納得したよ。理解してもらえたようだな。ネポ、妄想すれば。覗き見してたの？いい趣味してるわね。終わるのを待っていただけだ。さすがに私もあれを静止できるほど神経が太くないんでね。君も食らったの？この世界に女神が生まれたと聞いて会いに行った時にな。どうも私の容姿は彼女の趣味に合致してしまったらしい。誰でもいいんじゃないかな、プルルンは。肉食というか雑食というか。みんなかわいい、大好き。それで何しに出てきたのかしら。私たちが弱ってる隙にとどめを刺そうとでも。魅力的なあんだが、そんな卑怯な真似は私の矜持が許さなくてね。ただ君たちに問いただしたいことがあるだけだ。問いただしたいこと？察するに君たちも彼女の本性については知らなかったようだ。知った上でも私の行動を阻害するつもりか？そりゃするよ。私は静観したいんだけど。右に同じく。どうあっても？どうあってもだよ。理解できないな。彼女はゲームへの信仰を象徴する女神だ。彼女の趣味嗜好はゲームを愛する者たちに少なくない影響を与えてしまう。私にはそれがいいこととは思えない。それは影響を受ける人の問題でしょ。いろんな人のニーズに応えてあげればいいじゃない、ゲームなんだから。彼女のニーズは尖りすぎていると言っているんだ。私詳しくないからわからないんだけど、どっちの言い分が正しいのかしら。どっちもそれなりだな。でも尖ってることをセハガールが言うかなって気はするけど。どういう意味だ？どういう意味？昔から尖ってたじゃん。時代の先を行き過ぎたっていうか、ハードの性能もソフトのラインナップも。あのバイクは何を言っているんだ？気にしないでいいよ。しょっちゅう意味不明なこと言ってるし。みんな私と同じ意見だと思うよ。ほら例えば、あ、アイちゃん知ってる？私の時代の末期になるとね、かなりムフフーなゲームが家庭用で。末期の話はやめて。その話詳しく。寝ながら会話に入ってくるんじゃないわよ。どうやら真面目にこちらの話を聞くつもりはないようだな。では今日のところはこれで引き上げるとしよう。あ、待ってよ。
近いうちに出直すよ。その時は彼女とは私有を決することになるだろう。君たちが彼女の味方をするならば容赦はしない。だから待ってってば。まだ話は。はいはい、ストップ。じゃ、話して。私たちの間だけで盛り上がっても仕方ないでしょう。当の本人は幸せそうに夢の中だもんね。ふにゅえ。誰のせいでこんな思いしてると思ってるの。こんなエロ女神。開いたー。ふー、何何。間抜けな顔して寝てないでよ。全部君が悪いんだからね。なんで私怒られてるの。それだけのことしたんだよ、プルルンは。それだけのこと？ああ、サービスが足りなかったのかな。それじゃあもっかい。やめて、やめなさい、お願いだから。そっちはもう十分満喫したから。そうなんだ、残念。下手に刺激しないで。また変身されたらどうするのよ。そん時はセガミン一人でお相手よろしく。くぅ、厄介だよ。これだから女神は。元の時代に戻るわよ。記憶の方はお戻りにならないのですか。うん、その割に、その割に妙に過去の歴史に詳しかったりするのよね。よし、ここはみんなでセガミンの正体を予想してみよう。はあ、余計なことしなくていいよ。うまく言えないけど、私自身思い出そうとしてないっていうか、それよりもやらなきゃいけないことがあるっていうか。あなたがいいのならそれでいいんだけど、でも結構ヒントは転がってる気がするのよね。各時代の歴史に詳しいこと、時に女神やセハガールについて歴史書にもない知識を有してること、それに瀬上さん自身の能力、
ね。誰も乗ってこない。ちょっと付き合い悪くない？毎回あなたのおふざけに付き合ってられないわよ。瀬上さんもお困りなんですから、そういうのは不謹慎ですよ。マジどんどん説教だ。瀬上の愛されキャラめ、わけわかんない怒り方しないでよ。もしかして、でもあるいは、イストワール？イストワールってば。はい、何でしょう。何か思いついたの？意味ありげな顔してたけど。いえ、そういうわけではないような、あるような。はっきりしないわね。本当に気になさらないでください。憶測とも呼べない妄想みたいなものですから。バッチリよ。体力は最大値を維持している。ここに決まるね。目的地は決まったわね。
君が膨れっ面してるの？だって私が寝てる間にメガドライブちゃん帰っちゃうなんて。あなたが好き勝手暴れて勝手に寝たんでしょう。我々はむしろ被害者であると主張するよ。私も会いたかった。また会えるわよ。向こうからそのうち来るって言ってたし。うん、かわいいしかっこいいし。そうだよね、それはものすごく同意するよ。いじめようとしたらすっごく必死に抵抗するし。それは分かりたくないかな。プルルンは愛情表現の方法に問題があるだけなんだよね。うん、ごはん。あのさ、メガドライブのことが好きならあれはやめたらどうなの？あれって変身してド S になるやつだよ。どうして？どうしてじゃなくて、あれのせいでメガドライブは君を倒そうとしてるんだから。うわぁ、私倒されちゃうんだ。メガドライブちゃん嫌だったのかな。そうだよ、倒されたら君だって困るでしょ。だからもう変身するのはなしで。それじゃあ次は満足してもらえるようにもっともっと頑張る。そっち方向に頑張らないでよ。ダメなの？でもでも私だけ我慢して仲良くなってもなんか違うっていうか。君が好き勝手やったら周りが我慢することになるでしょ。その辺にしておきなさいよ、セガミ。そうそう、無理強いは良くないって。君たちはあれを容認する気なの？さては、人のこと散々言っといて君たちこそその気があったりするの？ないわよ、少なくとも私には。ウルルンの個性は特殊すぎるからあれだけどさ、私の場合だったら仲良くなるためにおふざけやめろって言われてるようなもんでしょ。そんなの絶対耐えられないって。おふざけしてる自覚はあったのね。 IF もポンコツバイクと同じ意見なの？まあ我慢できるならそれに越したことはないんでしょうけど、逆にたまりにたまって大爆発なんてことになったりしたら。結局私どうしたらいいの？知らないよ、自分で考えて。怒られた。とにかくメガドライブちゃんに会いたいかも。会ってどうするの？私の思いを全部ぶつけてみる。プルルンの思い、かっこ物理。そうなったらもう戦争ね。で、歴史的な争いが決定的になると。君のそういう冷静なとこ好きじゃないかも。事実を正しく把握するのは大事なことでしょ。それじゃあメガドライブちゃんを探しに行こう。待ってってば、今会ったらダメ。
この子の説得は無理そうだし、やっぱりメガドライブの方をどうにか。だからあんまり余計なことするんじゃないわよ。元の時代に戻るわよ。ただいま。残った歴史ちゃんと観測してきたわ。お疲れ様です。こちらでも確認しました。やはり皆様が向かわれた先の歴史は一切消失していません。まずは一段落だね。さて次は。そうね、行けるところは全部回った。となるととりあえずもう歴史はなくなんないんだよね。はい、それについては安心していいと思います。もっとも恒久的なものだという保証もありませんが。これだけ歴史がなくなっちゃってたら安心も何もないよ。でもさ、それって別に大した問題じゃなくない？はあ、大問題だよ。何バカなこと言ってるの。さあ、一番未来のこの世界とか全然変わってないでしょ。そこはイコール歴史がなくなっても問題がない。ほら QED だよ。うわ、何 QED って。ポンコツバイクが頭良さそうなこと言ってる。ふふん、なりげに知識量だけは自信あるよ。使い方が合ってるかどうかはともかく。どうなの、イストアル、ネプコの言ってることは。それについてはまだわからないと言った方が正しいでしょう。どういうこと？以前にもお話ししたと思いますが、
歴史にはある程度自己を修復する力があります。仮に一部の歴史が失われても、それを自動で補うような。だから大丈夫ってことでしょ。亡くなった分も勝手に何とかしてくれて。もちろんこうしている間も歴史は自己を修復しているでしょう。ですが、これほどの量の過去が失われた例はありませんし、もし修復作業がうまくいかなければ、その時は、その時は過去の歴史もろとも、この世界は消滅してしまうでしょう。世界ごと消滅。それって超ヤバいじゃん。もちろんこれは最悪の可能性です。何事もなく歴史が修復されることも十分考えられますし。その可能性がどれくらいかは知らないけど、何か打つ手はないの？さすがに何もしないのはリスクが大きい気がするけど。そうならないために、皆さんにはできるだけ多くの歴史を観測してもらっていました。それ以外の手となると、現状では何も。ほんと最悪だよ。バッチリよ。回復の必要はないわよ。